骨を触らなから、ここは直接骨触るからできる。それをこことかこれ今何も。骨触るところまで入れてここで動かす。今まで骨当たってた。これ骨当たってる。ここで動かす。先生聞いていいですか？はい。立方骨以外の骨も触ってても問題ない。立方骨のみ触った方がいい。の方がいいです。じゃあやっぱり2本指の方がいいってことですか？3本指。3本だと多分どの人でもちょっと、範囲出ちゃうかなと思いますね。篠原慎一ぐらいやったらいいかもしれないですけど。やっぱり足大きいんですか？めちゃめちゃでかいですよ。何センチぐらいあるんですか？何時ぐらい？30センチぐらいあります。ベッドからはみ出してましたもんね。見たんですか？かかとでアキレス腱伸ばす。かかと持ってこうって。そういうかかと持って足この辺も来てましたよ。ここで収まらないんです。この肘を超えてましたよ。すごい上手でしたよ。演技まだ僕連絡してきたら上手でした。雰囲気あって気持ちいいですね。それは知らない。散歩じゃないけどなんかそういうやつでそうなんですか。面白かったです。先生一回触ってもらって。いいですもちろん。はい。どうですか。お互いやり合って。楽に。はい。よいしょ。千葉さん動く感じわかりますか？ちょっとそうですね。もともとの硬さもあると思うんですけど、宮城先生の場合は。なんか肩がすっと楽なんですね。本当ですか？押されてるだけでも違うのかも。なんかね、ここ持たれてるというか、タッチしてるだけでも。さっき陽子さんに触ってもらってる時は、足に血が流れていってる感じがしました。あと、ふくらはぎのあたりが、右がちょっと引きかせて。なんかその時なんかさらにふわふわな感じですね。宮城先生の足動きづらい。難しいです。これは。もうちょっと動かしてからもう一回後でやってみてください。多分。ありがとうございます。柔らかくなってるような気がする。なんかその気の軽さはありますよね。でも呼吸を合わせてたら、ここを完全に忘れて、その動きについていくの。だから目つぶった方がなんか動いてる感覚が。なるほど。なんか鎖骨する時ってこうやってこう動く。でも言葉であの感覚と同じ感覚がねここにあるんですけど。鎖骨を締める入れ方を。これは難しいわ。これは難しいです。この汗が。肩柔らかくなりましたね。どっちの方向にもなかなか動きやすい方向とかってありました。わかんないですよね。いやこれ多分わかんないと思います。
っていうのはめっちゃ細かく動くんですよ。だからどっち方向ってちょっと定まらないので。あの時の動きとここが同じような感じのふわーんってこう。でね、右の強さニュートン付きが多分かなり硬くなってるんで、そこを緩めてあげたいな。こっちもね、硬い。なるほど。特に動かしづらいからっていう。あ、じゃないです。今僕の体がこうそういう反射。今僕の右の強さニュートン付きがちょっとピリピリってくるんですよ。こうそこのギュッと締めるというよりはなんていうか、締めるというよりはその広がらないようにしつつのやつ。いや、私もでもね、ちゃんとできてるわけじゃないんですけど、動くときにこれとこれの角度。そうですそうです。そのところ動く場所がある。でも大体この鎖骨にこのところが触ってるだけでこうわーって。もっと柔らかいんですよ。それをまた忘れてた。はい。あ、そうですね。めちゃくちゃ朝弱いのでしっかり起きるように。これでもう一回足触ってみてください。ちょっと今やったら動きつかみやすいかも。さっきとはちょっと変わってると思います。そうですよね。でもせっかくだったらお願いしたいです。はい。いや今。うん。鎖骨と肩甲骨のあれがこれすっかり忘れてたので、水がもっと柔らかかったっていうことがあったので、今圧が調べてしまいました。これは宮城先生の足めちゃくちゃ難しかった。難しいけど動きに。最初だった時僕も動かんなと思ったんですけど、動かんのじゃなくて、なんていうの、例えばさっきいろんな方向に動かすって言ったんでしょ。それが普通の人のペースって大体こんな感じなんです。大げさに言うと。宮城先生みたいな感じやから、だからほんまにこんな。だからこっち動かそうと思っても動いてるのかどうか分からへんみたいな感じでもそれがこのリズムかって分かったらそれに合わせてこうやっていったら緩んでくれた分からへん最初は分からんと思うよそれは人によってリズムなんですね。嫌がるとかそういうわけでもなくじゃなかったリズムが極端に小刻みだった。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。確かに右の強さにきついんですよ。触って僕のここがピリピリ。ああ、そうなんですよ。リンクするんですか。うん。ただそれを受けるとかもらうとかじゃないね。ただその瞬間のコピーだけ。この仕事以外に何の役に立たない。探してあるかもしれないです。よし、OK です。じゃあ、どうですか、変化は出ました。はい、出ました。顔は緩んでます。なんか表情が柔らかくなりましたね。いい感じです。そしたら、まだもうちょっと時間あるんで、ちょっと一人ずつ触っていきます。一人寝て、でそれをみんなで触る。寝た時のこのそうとか立方骨もやっぱりみんな違うんで、立方骨も本当にみんな違うから、今触った足しか立方骨知らんと思ってるから。そうですね。あと今までの患者さんのとでも圧が全然違ったので、それこそ三宅先生の立方骨とか結構特殊なんで。自分で分からない。分かんないですね。そうですね。その体で生きてますからね。そしたらこれ誰使ってる？僕使ってます。ほんならこれはい。ほんならじゃあ
すみちゃんから出てるってことですね。じゃあ、はい、じゃあみんなですみちゃんを触りかけてください。お願いしまお願いす。しますで、さっきの立方骨のそのも上ですか。そうそうそう、ストンと落ちるとこあるよ。はいはい。落ちてあんまり行き過ぎたら今度胸骨がそっち行っちゃうから。もう第五中足骨にちょっとかかるぐらいの感じで触ってたらちょうどいいです。うん。結構斜め上胸骨触ったかもしれない。それこそ感覚いい人は今立ったら足のついてる感じ変わってるはずなんですよ。とか揺れがまあ、揺れが別に最初からこんな揺れてるわけじゃないけど、揺れが少なくなってる。こういうとこまでやるんですか。さ、立方骨まあまあ、動か触ってちょっと2、30秒ちょっと動かそうとしてみて、あ、こっち方向かなみたいな。それもみんながみんな例えばすみちゃんが下下がるってなったら、それは昴生が触るから下下がる。ほ俺が触ってもしかしたら多いかもしれない。その人の相性とかそのもあるんで。でさっき言ったように変わるから。ある程度味わったらチェンジで。ありがとうございます。はい、じゃあ次の方どうぞ。これペアは誰でしたっ宮城先生。け？あ、そうかそうか、宮城先生。鬼に金棒って出ていいですか。これ。もう見ただけでめちゃくちゃ怖いです。いや、こういうセミナーなんかなみたいな。今からやりに行くじゃない。右の方が動く気がします。ああ、なるほど。右は、あ、そう、こうしてた。はい。触ってこのボール気持ちよくない？俺だって触っていいですか。わからんか。俺だけも。いやいや、いや気持ちいいですよ。なんか落ち着くなと思って勝った。硬いけどね。これ結構木としてはかなり硬いと思う。なんでだろう。もうちょいするんですけど、全然違う。違うよ。柔らかいと。別にこれへこんでるわけじゃないけど、でそういう違いいいよ。はい。以前おっしゃってましたね。コンクリートとか、スティックとか。これは強く押したらへこむけど、でもこう例えばこう普通にこう触れるのと、椅子つけるところ、足つけるところ、そっち硬くない。硬いです。で別にそんなギュッて触らんでも硬い柔らかいって分かるやん。はい。それも例えばその茶色いところと白いところで聞いて違う。で人間の体のセンサーってそんなにガチって触らんでもこれが硬いとか柔らかいとか中が詰まってるとか空洞があるとかっていうのは分かるはず、本当は。
いくらしたの？どこで買ったんですか？木材屋さん、木材の専門店。山奥のここから1時間半、1時間ぐらいか、1時間半ぐらい。黒滝の山奥の天川天川村ですけど、天の川の手前にある、ところに、その村に木材のほんまにすごいあそこの木材。やっぱそういう歴史的なっていうか、まあいいお店というか、もう木材だけを扱ってて、それこそ奈良のいろんな寺院とか、東大寺とか、そこの木とか全部そこから。あ、じゃあやっぱりそんだけ箔があるんだったら、3万。これいくらで買ったっけ？俺ちょっとはっきり覚えてない。500円だった。500円。めちゃくちゃ上げといて。出たよ。出たよ。でもそういう話聞いてこれ2000円っつったら買うやろ。あ、買います買います。買いますし、なんか、ちょっと場の空気読んで3万とか言いましたけど、まあでも最初、まあ5000円から1万かなとか思ったんですけど、500円。500円。300円。500円だっけ？なんかでもそれぐらい何百円。500円とか。そこのこれと合ってるんだ。何用なんですかね。分からない。ただこれがいっぱいこういうのがあって。ああ、なるほど。もうほんまに段ボールの金の箱にブワーって何十本も刺されてる。まあ DIY 的なでもいい。ありがとうございます。これ DIY にはこれ使える。座った。はい。座った。いただきました。 OK です。じゃあ次後世。はい。後世の話も割とスタンダードかなって。セミちゃんの話も割とスタンダードかな。お願いします。宮城先生最後にした特殊。多分そのまあこれが変やなとか変わってるなって分かったら一番いいですけど、まだ今日の時点では分かりにくいかもしれないですけど。ありがとうございます。はい、じゃあどうぞ触ってみてください。どんどん触ってみてください。もう 10秒か20秒かずつぐらいでじゃんじゃん回しましょう。これ気持ちいい。早いやつだからこれが一応なんかピタッてきて僕の中でちょっとコーヒー磨いてもらったんですよ。あ、最初からそんな綺麗な。いやいやこの辺をもうこのままこれ皮むいただけ磨いてるわけじゃない。皮むいただけです。何の加工もしてないです。ただこの枝のこの辺とかがちょっと角があったんで、この辺だけちょっとコーヒー磨いてもらったんですよ。これ自然の木このまんまですよ。何にも磨いてないんで。いやだからそういうでもいい状態だったらペロってめくれるんですって。でも多分それは多分なんかそういう抜く機械みたいなそういうやつからだと思う。いやそのまま抜くやつ特殊なんだ。世界でこれはいつ使ってるんですか？それ心落ち着かせるときに使ってる。そうです。僕普通にこうやって持ってるんですよ。本当に。だからまあ先ほど踏んだりとかね。こう転がしたりとか。ありがとうございます。失礼します。どんどんお願いします。お願いします。じゃんじゃん触っていきました。ありがとうございます。ありがとうございます。失礼します。
よかった。それでも言われるわ。触りました。はい、下がりました。 OK です。じゃあ次はナイキン出ましょう。じゃあもうどんどん触ってみてください。お願いします。はい、どんどん触ってみてください。失礼します。足見てますちゃんと。短いですよ。足のサイズはでかいですけど、足短いです。何の話？ありがとうございます。ありがとうございます。お願いします。適当なことばっかり言うので。足が短いっていう話。そうです。いや手でかいな。あ、手でかい。足短い。確かに手でかい。手でかいですよ。それな。手ちっちゃい。ね、昔からおっしゃってましたけれど、でも、ね、でかいからいいってわけじゃないですよ。なんか触る圧がもうちょっと緩くてもいい言うては強い。そう、はい、なんか、はい。手小さい。これでももうちょっと強いぐらい。大阪行った時このぐらいか。石川由紀先生、もうちょっと弱い。弱くてもいい。はい。石川由紀の手の写真が置いてある。実物。このぐらいです。これぐらい。はい。あなんかありましたね。そうそうこれぐらいですみたいな。こうやってやってて、親指だけ一緒か、俺の方が大きい。なるほど。それが確かにでかそうっすよね。りがとうございます。めっちゃでかい。なるほど。お願いします。柔らか。ありがとうございます。本当だ。親指でかいけど、他が長い。ここすごいですね。こうやってたかおお。親指だと確かに逆もんでしたね。ら。はい。はい。確かにでかい。長いですね。なんか動いてる気がする。本当ですか？はい。なんてちっちゃなった人が。まあ、でもこうやって見たらもうでかいよ。こうやって比べたらそんな変わらんのか。親指だけやってもらったらすごい気持ちよく。そうですね。思ったより短かった。失礼します。手の感度、本当にすぐ答え合わせできたんですけどね。で、これ忘れてたんですよね。感覚が鈍くなるときってどうしたらいいですか？鈍くなる。わからないときが。まあ、それはだから鈍くなってるんじゃなくて、それがそもそもわからない感度なのかもしれないけど、それ鈍くなってるからわからないんじゃなくて、違う感度は一緒で、その人の感覚を感じるためにはまだもう一段階上に行かなあかん。終わりです。OK です。じゃあ次は陽子さん。お願いします。はい。それはね、もう触りまくるのが一番だけど、第一は触りまくる。まずお願いします。お願いします。で触るときにやっぱりなんていうか、いつも同じ感覚で触らんとあかんから、なんていうの、同じ感覚って同じ感覚でなかなかキープするの難しいから、だからせめてある程度ルーティンみたいな感じで決めてね、自分の整えるためのこれしてこれしてこれしてとかっていうのをやるとかその大したことじゃなくて、例えば俺やったら、寝て、まあ、ベッドに寝るやんかってさ、スリッパ脱いでんのスリッパ揃えて
でベッドの端のここにいつもカバーかけてるカバー揃えて足揃えてで最初撫でて最初からこう触っていくんじゃなくて最初こうスーッとこう、ね、最初こうスーッと確認してから触っていくっていう、ぐらいそれはルーティンとして。ありがとうございました。お願いします。お願いします。お願いします。変なしこう直さなばっかりでバーって触っていって途中でスリッパ揃えてるって思ったらもう気持ち悪くて仕方がないってなったらもう一回自分の中で勝手に仕切り直してスリッパ揃えて揃えて触ってやってからもう一回触り直すっていうふうにはしてるかな。意外とちゃんとしてるね。絶対的には数。動きを呼吸が深くなりません。呼吸が深くなります。僕やってもらってすごい呼吸が浅かったんだ。ありがとうございます。触れるのとですけど、なんかそれぞれが、今の立方骨もめっちゃソフトですし、でさっきナイティと一緒にやった鎖骨と肩甲骨の具合もめっちゃソフトだったんですけど、長径靭帯だったりとかは手骨開くもそうですけど、あれどれがどれだったっけみたいな、なんかそれぞれの圧っていうのがなんかこうまだ忘れちゃうので、なんか自分なりに大中小なのか、なんかこういろんな表現でって入れとかないと忘れそうというか、もっと入れちゃっていいみたいなことですか。さっきの長径靭帯だったら肺外の状態で、拍動じゃないけど動いてるの感じとか表現見てどんどん触っていってください。ください。さっき言ったように、まずは数こなしたら一番いいけど、数こなすったってその現実的にじゃあそのラジオの人捕まえてするわけにいかんから、なかなか難しいかもしれんけど、でもじゃあ100人触れるか10人触れるかやったら、100人触ったらいいんだけど、でもその10人をさっき言ったように自分の中でちゃんと自分をちゃんと整えた状態で触るっていうと、何もチャランポラン適当に100人触るのとでは全然違う。やる内容というか深さ違いますもんね。それは理想的にはちゃんとしてルーティンも決めて100人触ったら一番いいんだけど、でも絶対雑になってくるから、それはそれで。雑に触ってる時期もかなりあったけど。俺の場合多分数は